おはようございます。今朝の7時40分です。今日は山梨県の河口湖の近く、西湖の近くにいます。これから山梨のけなし山っていうところに登ります。初めてです。で、今日のメインは多分雪がそこそこ積もっているだろうっていうことで、なんと昨日アイゼンをゲットした軽アイゼンね。なのでアイゼン初挑戦っていうのがメインです。もともとは天気がそこそこ良さそうだったので、8時間ぐらいの周遊コースをちょっと考えてたんだけど、だんだん西から猛烈な勢いで低気圧が迫ってきてる感じになって、残念ながらその、大回りコースは諦め、ただけなし山に登って降りてくるっていう、ショートコースにしてみました。でもちょっとほっとしてます。なんかアイゼン履いたことないから、なんかすごく苦戦して8時間が12時間ぐらいになったらちょっと怖いなって思ってたので、一応コースタイムが1時間半なんだって、登りなので、アイゼン履いてゆっくり歩いて2時間半ぐらいで登って、そして1時間とか1時間半で降りてくるっていう感じで、天気が悪くならないうちに早めに今日は撤収するという、そんなパターンで行こうかと思ってます。なんかね、山を始めた頃は天気悪くても全然行きたいみたいな感じで無理に行って、雨に降られてあんまり楽しくなかったみたいなこともあるので、ちょっとね、天気によって撤退したりとか短くしたりするのも大事かなって、いろいろその時学びました。なので今日は無理せず行きたいと思います。ではレッツゴー。駐車場がちょっぴり分かりにくいところにありました。今目の前にすごいギザギザ山が見えるんですけど、あれに登るんでしょうか。果たしてここ登山道入り口です。もう見ての通り最初から雪なので、最初からアイゼン履くのかなって感じなんだけど、ちなみに、さっきの駐車場までは河口湖のほとりを走って、河口湖が終わって西湖に行く道の途中なんですね。で、しばらくちょっとつづら折りで登ってきて、この文化道トンネルっていうのを抜けてから割とすぐ右側に駐車場があります。ちっちゃな表示がありました。で、駐車場に停めた後はもう一回文化道トンネルを戻ってきて、そのすぐ横に登山道があります。レッツゴー。太陽の光がすごく気持ちいい。とりあえず最初は雪がそこまで深くないので、まだアイゼンはつけないで普通に登ることにしてます。そして今回も登る前に等高線を見て勉強してみたよ。雰囲気からすると最初の200メートル、標高200メートルぐらいは結構きつい急坂で、で途中は割と緩やかな感じでした。そして最後の登りが一気にきつい。多分さっき見たあのギザギザの山のあたりかな。そんな感じがしました。お、分岐です。けなし山はこっち。そしてあれが西湖？本当に朝の光が大好き。これを浴びると山に来てよかったなって思います。さっきトンネルの中を歩いてる時すごいしんしんと底冷えして、あーなんかまた寒いとこ来ちゃったよみたいな感じだったけど、今ちょっと登ったのもあってかなり
いい感じで温まってきてます。お、お、右手は河口湖、すごい太陽を浴びてすごく明るいです。そして富士山もちょっと上が雲に隠れてるけどまだ見えてるね。前回の三島山の急坂が本当にすごかったので、それに比べれば全然へっちゃらざーとか言ってた途端に現れました、急坂その1です。まあね、まだまだ大丈夫でしょうが頑張ります。なんか分岐が出てきた。あ、大丈夫ですね。こっちです。歩き始めて30分ぐらいなんだけど、かなりあったかくなってきたのでダウンを1枚脱ごうと思います。さあ、ダウンを脱いで三ツ矢サイダー飴を食べた。改めて出発します。乗り越える。はあ、はあ、よし、良い場所を見つけました。今ちょうど登り始めて1時間ぐらいです。休憩に妥当です。ちょっとね、やっぱり止まると風が冷たいね。あー、でもすごいいい景色だ。開けました。お、なんと本物の富士山が見えた。さっきのはね、全然間違ってたことにすぐ気づいたんですけど、すごいね、やっぱり本物の富士山は全然でかいです。わあ、ここからちょっとなだらかになるのかな、願わくば。ちょっとね、朝2つ買ってきたおにぎりのうち1つまだ余ってるので、おにぎりを食べて休憩します。